ですからね。よく食べるんですか。僕いてんのかと思いました。結構あのね、でかいじゃないですか。思いました。はい。皆さん、思うとけ、何でもしないやろ。実はね、どこにね、やめようと思うんですけどね、アマコちゃんの海の親がね、言うんですよ。どこかな。そのね、その方ね、転勤になったって、富山のね、山奥にね、行きだったんですけど、わざわざ、富山からね、いらっしゃってくださってるんですよ、そこに。日帰りでこれだけのためにめちゃくちゃ大きくなるためだけに来てくださいました。海の親ですからね。子供のね、披露するときさんは勝てた。この辺り。この辺りちょっとこうなんですけどね。あの森永乳業、あ森永製菓さん。ああ。なんですけど、その辺りになんかここにね、牛がいっぱいいました。私も中学の時にね、牛に乗った牛や牛を買いました。今いないんですけど。その牛が食べてみたい。なるほど。あ、そんな。いや、あとで。でもいいっすね。牛大好きです。牛乳を毎日飲んで。